ZIP ホップのブログをご覧の皆さん、こんにちは。ホップです。 SRS スペシャルリペアサービスホップでございます。スペシャルリペアサービスと言ってるぐらいだから、いろんな仕事をします。今日はですね、ご紹介したいのはこれです。こちらのレッドウィング、マフラーの熱かなんかでこう穴が開いてしまったという、レッドウィングでございます。なんとか綺麗に埋まりますかねということでお受けいたしました。スペシャルリペアサービスと言ってるからにはやってみようということで、これからやりたいと思いますので、どうか治った映像も見てみてください。ではやってみます。頑張るぞ。